こは育毛学園ヘアラジ。美髪の専門家や現場のプロたちがすぐに役に立つリアルな知識をお届けします。本当にそんなに難しいことしなくても、本当にテレビ見ている時に、頭皮をこうしっかりと動かしたりとか、もう全然ながらでいいと思うので、本当に日々の習慣の中にちょっとこう取り入れてもらうような、本日のゲストは野村皮膚科医院院長、医学博士でもあります野村優子先生、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします横浜で開業して25年過ぎました。お、25年。そうなんですよ、おめでとうございます。でもね、うち本当に皮膚科で、もう保険診療主にやってますので、もういろんなアトピーの方とかニキビの方とか、脱毛の方とか、本当に肌で悩まれてる方いっぱいいらっしゃるんです。